おはようございます。ケンです。今日はテスラに関する最新の重要ニュースを4つわかりやすく解説していきます。今回取り上げるのはテスラを取り巻く4つの注目ニュースなんですけれども、1つ目はイーロン・マスクさんが関わるニューラリンクの最新成果です。ある患者が思考だけで会話を行い、AI によって自分の声を取り戻したという話題です。二つ目はテスラのセマへの専用工場がついに本格稼働へ向けて進み、新しいロゴも公開されたというニュースです。三つ目はカリフォルニア州が打ち出したガソリン車販売禁止に対して自動車業界が真っ向から反発しているという話です。そして最後の四つ目はテスラが公式に発表した最新の車両安全性レポート、オートパイロットを使った時の事故率がどれほど低いのかというデータが発表されています。それでは最初のニュースから順番に見ていきたいと思いますけれども、最初のニュースはイーロン・マスクさんの別の会社であるニューラリンクの最新ニュースです。2025年4月、ニューラリンクは3人目となる被験者に脳チップを移植し、その成果を動画で公開しました。今回の被験者は ALS という難病を患っていて、自分の声で話すことができない状態でした。しかし、この方はニューラリンクの脳チップを通じて思考だけでコンピューターを操作し、さらに過去に録音された自分の声を AI が再現して会話ができるようになったんです。この動画では実際にご本人が MacBook を思考で操作しながら話す様子が紹介されていて、医療とテクノロジーの融合による大きな可能性が示されました。一見テスラとは直接関係ないように思えるかもしれませんが、ニューラリンクはイーロン・マスクさんが描く未来の一部であり、テスラ株投資家にとっても将来の収益源になるのかという観点で注目されているテーマです。また AI と脳のインターフェースという最先端分野がどこまで現実の世界を変えていくのか、そのスピード感を感じさせる事例でもあります。実際にイーロン・マスクさんは将来的にはオプティマスがニューラリンクを埋め込むことになるだろうとも言われています。では次の話題に行きます。二つ目の話題はテスラの電動大型トラックセマイに関する最新情報です。現在アメリカのネバダ州のギガファクトリーの近くにテスラセマイ専用の新工場が建設されています。この工場は年間5万台の生産を目指していて、2025年末には初期生産を開始、2026年にかけて量産体制を整えていく予定です。工場の建設はすでに外観部分が完成していて、今は量産に向けた設備の導入段階に入っています。これはテスラがいよいよセマイの本格展開に向けて動き出したという非常に大きなステップです。さらに注目されたのが新しく公開されたセマイのロゴです。細めの未来的なフォントでセマイと表記されていて、特に E の文字が3本線でデザインされているのが特徴です。これは初期のモデル3のロゴを思い出す方もいらっしゃるかもしれません。テスラのセマイはクラス8というカテゴリーの大型トラックで商用輸送の分野に革命を起こす存在として期待されています。投資家にとってはテスラの収益源が乗用車だけではなく物流にも広がっていくという意味で大きな注目ポイントです。それでは次の話題に進んでいきましょう。3つ目の話題はカリフォルニア州が2035年から新車のガソリン車販売を禁止するという規制に対して複数の大手自動車メーカーが強く反発しているというニュースです。この規制では2035年までに新車販売の 80% を電気自動車にすることが義務付けられていて、2026年には ZEV、つまりゼロエミッション車の比率を 35%、2030年には 68% にするという段階的な目標が設定されています。しかし、フォード、GM、トヨタ、ヒョンデ、そしてフォルクスワーゲンなどを含む業界団体は、これは現実的な目標ではないとして、連邦議会に対してこの規制を撤回するように求めています。主な理由としては、
こうした規制が販売の選択肢を減らし、価格を押し上げ、最終的には消費者にとって不利になるという点が挙げられています。また、週ごとに異なるルールができることで、全体の市場にも混乱が生じると懸念されています。一方で、これはテスラにとっては、ある意味で追い風とも言えます。なぜならテスラはすでに完全 EV メーカーとして市場でのポジションを確立していて、こうした規制強化が進めば進むほど有利に立ち回れるからです。ただし、今回の反発は法的にも政治的にも複雑な構図になっているため、今後の動向には注視が必要です。それでは最後の話題に進んでいきましょう。最後の話題は、テスラが公式サイトで発表した車両安全性レポートの最新版です。このレポートでは、オートパイロット使用時と非使用時、それぞれの事故発生率が数値で示されています。2025年の第一四半期では、オートパイロットを使用していた場合、1件の事故が発生するまでの平均走行距離は744万マイルでした。一方、オートパイロットを使っていなかった場合には、151万マイルに1件、そしてアメリカ全体の平均としては、70万2000マイルに1件の事故が発生しているというデータが出ています。この数値は NHTSA と FHWA の2023年の統計に基づいています。この結果からも、オートパイロットを使用した時のテスラ車は非常に高い安全性を持っていることがわかります。もちろん完全に事故がなくなるわけではありませんが、データに基づいた改善が続けられているという点はオーナーにとっても安心材料になります。また、テスラ車は常時インターネットに接続されていて、実際の走行データをもとにソフトウェアアップデートも行われる仕組みです。これによって安全性は時間とともに進化していくっていうのも大きな特徴です。安全性を重視している方にとっては非常に重要なレポートですので、今後もこの動向はチェックしておく価値があると思います。はい、ということですけれども、最後に今日の内容をまとめていきましょう。今日はテスラに関する注目の4つのニュースをお届けしました。ノーチップの未来から始まり、狭い工場の進展、業界全体を揺るがす規制への反発、そしてテスラ社の最新の安全性データまで、どれもオーナーや投資家にとって見逃せない話題ばかりだったと思います。特に印象に残ったニュースはどれだったでしょうか？よければコメント欄で教えていただければと思います。では最後にテスラの株価をチェックしていきましょう。本日はあまり動いていなくて285ドル台となっております。さて来月この株価がどうなっていくのか、再び300ドル以上になっていくのか、非常に楽しみなところとなっていますね。はい。ということで本日の内容は以上となっております。今回の動画が参考になったと思われたら高評価をよろしくお願いします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえばテスラの情報はほとんど網羅すると思いますので、チャンネル登録がまだな方はチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。では今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。追伸です。N 型太陽光パネルを導入し、テスラのパワーウォールの運用を開始していますが、非常に大満足です。これからの時代、売電の価格は安いので、売電メインではなく、自分で使うということに重きを置く時代になっていくと思います。そうなってくると、発電効率が高くて、長期間の保証がある N 型太陽光パネルが断然いいと思います。もしこれから家を建てようかなと検討されている方や太陽光パネルの設置を検討されている方はぜひ N 型太陽光を検討されてみてください。いまいちよくわからないと言われる方もいらっしゃると思いますので N 型太陽光を販売されている SI ソーラーさんに無料で相談できる相談フォームを概要欄に用意していますのでそこから問い合わせをされてみてください。これからは N 型太陽光パネルにパワーウォールが絶対的に僕はおすすめだと思います。はい。ということで本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。